はい皆様、今日もアリョッスです。やっほー、霊夢だよ。そして豊姫と、マリサだよ。本日は美男子と、3人の乙女でお送りします。あと男子だろ。今回はスメリーな赤ちゃんのお世話するよ。あ、スメリーイコール、臭いって意味よ。やだな、臭い赤ちゃん。一見普通のこのベイビー。なんとガスガスのみの能力者なのだ。ただの手だろ。はい、気をためております。ロッカーン。どうやらただの手ではないみたいね。だから臭い赤ちゃんか。こんなベイビーちゃんとまずはビーチに来ましたー。ふふ、主が砂のお城を作ってあげよう。サンドカートってやつね。あ、だな。それじゃ砂の車だろ。砂を落とすだけであら不思議。サンドキャッスルの完成。ここでベイビーちゃんの出番よ。ひどひど破壊したー。ガーン、主の傑作が、下品だけどナイス。おならする赤ちゃんの貴重映像です。なんとも言えない顔。いけないいけない、日焼け止め忘れてた。赤ちゃんは肌が弱いのです。ちゃんと守ってあげましょう。その前に手を止める薬飲ませろ。なんかめっちゃご機嫌の模様。ちょっと加齢臭がここまで来るんで、あのおっさんをどうにかしましょう。なんだその殺人的な手は。いや、加齢臭とか、手をぶちまけてるやつがいるな。おっさん無実感。すごい気の高まりです。こいつにマナーってもんを叩き込みたい。もうおっさんほっといてあげて。めちゃめちゃ楽しんでるわね。いやー、連れてきてよかった。あら、アイスが欲しいの。はい、どうぞ。紫のナスビアイスキャンディーで。不動じゃねえのかよ。ナスビとか絶対まずいだろ。ご満悦みたい。おし、いっぱい遊んだし、そろそろ帰りますか。また出そうです。太陽沈んだー。そして、おっさん、ひらひら。はい、海も飽きたから公園来ました。お友達いっぱいいっぱい。赤ちゃんは清潔第一。まずは公園きれいにしましょう。よく清潔第一とか言えるな。この坊や、清潔とはかけ離れたとこにいるな。さあ、お友達と遊びましょう。手でブランコすんじゃねえ。ちょっとは嫌そうな顔しなさい。シーソーも揺らしてあげましょう。ある意味すごい能力。ここで栄養補給よ。おならもエネルギー使うんです。まあ、あんだけしてればな。お次は公園全体をバラの香りに。猫ちゃん。はい、公園全体用の香りに包まれました。ガレージやってきましたー。車を修理する赤ちゃん、必見です。まずボディの色を変えましょう。なんでヘデモノがつかめるの？ゲームだから。元の子もないこと言うな。それ分かった上でやってんだろ。そしてなぜか機嫌ベイビー。きっと主たちが相手してなかったからに違いない。そうね、赤ちゃんってそういうの敏感なのよ。ゲームなんだからそんなわけないだろ。それ言っちゃうってマリサ。最低。お前らと隙間はすぞ。今のは見つからしいな。そしてなんかカオスになっております。ではそろそろお別れでございます。本日もご視聴ありがとうございました。赤ちゃんの背が止まらない場合は、ぜひ霊夢クリニックまで。やぶ医者です。絶対にやめましょう。